こちらがね、僕がね、おすすめするね、タベルナロンディーノっていうね、イタリアンなんですね。で僕はね、そう35年ぐらい通ってきてたんだよね、ここね。もう何年も何年も。なんか42年前にできたら1980年だったね。本当だ、1980年、うん。私が生まれた年です。あ、そうなの。私の年と同じ。同じなんだ。はい。なんかお揃いのコーディネーションだし、そうね、いい感じじゃないですか。はい、お揃いの感じで、ね、準備も整ったということで、はい、早速行きましょうか。はい、はい、今回訪れたのは江ノ島電鉄稲村ヶ崎駅より徒歩2分の場所にある老舗イタリアン、タベルナーロンディーノ。海が見渡せる店内からはさまざまな本格イタリアン料理が楽しめます。さあ、懐かしいな、ここはな、もっとこの海が見えるんでしょうかね。いいですね、テラスの席だったね、いいですね。ね、本当に素敵なお店、ね、あそこにアンティパストがあるね、はいはい、いわゆる前菜があるのね、うん、自分で飲んでるんですよ。ああ、いいですね、いいですね、見えるようになってるんですね。ちなみにこのお店のおすすめのお料理などありますか？いろんなのあるのは、そこに書いてあるのみんなそうなんですけど、ただね、イカスミのね、はいはい、パスタとリゾットは絶対おすすめだね。あ、美味しそう ね。まずは前菜のお料理からいただきます。これまた、ね、美味しそうだね。アスパラ、いや、まあ、今ちょうど時期でね、白アスパラ ね。あ、白アスパラ、やった。お待ちかねの服部先生おすすめ、イカスミのスパゲッティも来ました。すごい、真っ黒ですね、本当に真っ黒でしょ、黒っ黒、黒っ黒、すごい、いただきます。いきます。もうだって香りもなんかね、うん、え、これ黒いパスタ使ってるわけじゃないですよね。違う違う、これイカの炭とスルメイカと、はあと綿がうちは入ってて、で食べてもらうと分かるけど他のところで濃厚に、うん、でうちはトマトソースを一切使ってない、結構の味で、うん、炭って感じですね。もう大好き、僕イカの塩辛も大好きだし、なんか美味しい、美味しい、うん、これ変わらないよ、この味変わらないですか。えらいことになってますよ今。ここ数時間の間結構真面目にやってたんですけど、完全にバラエティー場面みたいな。ここで全く伝えないで、まずは、うまいでしょ。あ、美味しい。いや、確かにこれ教えたくないですね、お店。だって入り行きたくて来たら入れなかったら嫌だもん。うん、入れないことあるよ。いろんなところの店食べてるけど、やっぱり日本で一番美味しいと思うよ。他のイカスミのね、うん、あの味とは違いますね。うん、あ、美味しい。すいませんね、全然喋んなくて。美味しいから、もうなんかイカなんてね、喋んなくて。僕も何にも言わないから。はい。美味しい時は黙って食べるの、うん、なんか目を閉じて食べるとなんか幸せだなって感じがもう、うん、ね、体中に染み込んでくる、うん、うわー、なんかもうこれ食べれたかな、うん、いや、服部さんから前から聞いてたんで、うん、食べたいな、食べたいな、うん、来ちゃったね、ここね、はい、来ちゃいました、うん、行ってみてなんて話だったんですけど、最高な形で、いや、これは本当に先生の炭だけにお墨付きですね。あ、あれ？どうぞ。うまいこと言っちゃった。お墨付きだなと思いましたよ、うん、そろそろお時間みたいですけども、先生、今日一日いかがでしたか？さあ、今日一日のご感想を願いたいと思いますね。
私たちがですか、うん、僕いやだってまあ僕それこそ今日運転手ぐらいのつもりかなって言ったんですけどこんな楽しませてもらっちゃったんで、うん、申し訳ないです逆になんかいや今日はすごい車に乗せられてね嬉しかったよね、うん、ね嬉しいですよ本当、うん、ランボルギーニはね一度乗ってみたいと思ったね本当ですか、うん、じゃあ夢が叶いました ね、うん、ね多分この YouTube 企画もしかしたらあの定番になるかもしれないですよスーパーカーでどこかに行くシリーズすごいねそしたら、はい、どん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 また違う車が現れそのうちトラクターで行くトラクターでランボルギーニのトラクターで、うんいやでも本当今日一日あの先生とデートをできたような気持ちになりました私は、ね、海を見て美味しいものをいただいて出歩くまでさせていただいて、ね、今日これで終わりなんですかあそうなんだ、はい、そうなんです寂しいいやいいのいいのいいんだけど寂しい最後歯真っ黒にしておしまいです、はいはい、ご視聴いただきありがとうございましたぜひチャンネルの高評価をですねよろしくお願いしたいと思いますそれではまたお会いしましょうパッチンお願いしますねパッチンいいですね言っちゃうパッチンってなかなか言わないですね、はい、ありがとうございますお疲れ様でしたお疲れ様でしたお疲れ様でした今回はですねちょっとねウェブ段使いでね皆さんがねこれだったら便利だっていうものをねご紹介したいなと思いますこのようなね基金をね私の推薦でね、作ったんです、ね、結構私ね基金にうるさいんですよこの基金はね吸水性が良いんです乗り付けしないんですよねですからね下ろしたてすぐ使えるんですそして長持ちするんですでぜひねこのね基金三尾先生をですねぜひ使ってみていただければ